なんだよ。はい、皆さんこんにちは。12月入ってからの最初の B ムービーですけども、今回はですね、ちょっと紹介したいものといいますか、自慢したいものがありまして、それをお見せしたいと思います。モグキラペンツチョークアーティストのコモアさんから一足早いクリスマスプレゼントが届きました。コモアさんの活動はですね、下の説明欄の方にリンク貼っておきますので、ぜひ見に行ってください。はい、それではまず主役の方登場です。先日コモアさん主催のチョークアートレッスンがありまして、それでですね、ビームがなんとモデルに選ばれました。はい、ダーン。これがその作品です。今回それを送ってくださいました。ありがとうございます。いやー、しかし似てますね。いや、元の写真がこれなんですけどね、もうそっくりですね。それではゆっくり見ていきたいと思いますけども、やっぱりこのチョークならではの質感、そしてこの微妙なですねグラデーションとこの色使いといいますか、いや本当によく描けてると言いますか、もう素晴らしい作品です。っていうかですね、ビームのアップってどうかなと。もうね、この鼻というか、その鼻の周りの膨らみがですね、もうビームそのものですね。いやー、本当に素晴らしい。というわけで、ビームのチョークアートでした。いいタイミングですね、ビームくん。はい、じゃあビームくんお礼は。はい、よく、おい、わかった、おいなき。コモアさん、本当にありがとうございました。家宝にしたいと思います。それでは。